なんか加えてきてもカラスだカラス。あやばいすごいね勇敢、やばいサンドイッチとの遭遇になってた。やばいやばいやばい。近距離カラスだよ、きょうちゃん後ろ。本当だね。あ、なんで登っちゃうの？ダメだよ。ゆっくるお座り。ゆっくるお座り。えらい。お外で初めてお座りだね。お外でお座り記念日だね、やっくる。そんなん作んない。なんとか記念日いっぱい作るの大変なんだ。ゆっくるお座り。えらい。お手。お手はゆっくるお手。それはちょっと難しかったかな。急に生まれる。